釣り針の定番結び、外掛け結びを作っていきます。まず左手で針の懐を下向きに持ち、ラインを一周させます。左部分に輪を残しながら、右側に進むように4周以上ラインを巻きつけていきます。最後にエンドを左の輪の中に通して締め込んでいけば外掛け結びの完成です。本線が針の血元の内側に来るように調整をしてください。余ったラインは余裕を持たせて切ります。これで完成です。簡単ですのでぜひ覚えてみてください。